ハッピーバースデー。一番にお祝いしようと思って D3 の前でスタンバってたんだよ。自分以外の誕生日をこんなにお祝いしようと思うなんて、君がうちに来るまでは想像してなかったな。君のこと大好きだよ。もちろん僕の次にだけど、それでもいいよね。君ならそう言ってくれると思ってた。君は自分が一番大好きな、綺麗で可愛くて魅力的なアスモデウスが好きだろうな。でも時々想像することはあるんだよ。もし自分よりも好きな存在が現れたら、僕はどうなっちゃうんだろうって。君とならそんな未来の日が来るかもってね。その時はきっと今よりも君のことを食べちゃいたくなるから、覚悟してね。君が僕たちのところに来てくれたこと、この日に生まれてきてくれたことに感謝してる。君も僕らと、違うな、僕と出会ったことを同じように感じてくれていたら嬉しいな。今日一日、君がずーっとハッピーでいられるように、僕たち頑張るから期待しててよね。君にとって、この一年が素敵なものになりますように。バースデー、トゥーユー。誕生日なんだろ、お前。だから一応、言っておいてやろうと思って。別に僕はめでたくもなんともないけど、マモンやアスモがはしゃいでるから、空気読んで祝ってやるよ。心の中でドラムロールしとけよ。なんと、じゃじゃーん！今日一日、僕の蔵書、内訳、コミック5000冊、ラノベ1500冊、小説800冊が読み放題！イエーイ！どうだ？嬉しいだろ？何から読もうか迷うだろ？おお！原作をちょっとかじったからって、そんな高レベルなとこ行っちゃう？ファンの間でも、買うか買わないかで言ったら、どっちかっていうと買わないかなーくらいの微妙な位置の演劇版だぞ。だが、原作者が詳細につけた注釈には読む価値がある。舞台やドラマでは明かされていない設定なんかが、なんか、お前が来てから七尾のこと話す奴が増えて、七尾がもっと好きになってきた気がする。まあ、そういうことだから、今日は僕の部屋に入り浸っててもいいぞ。早く来いよ。出ないと僕、兄デーモンに買い物に行っちゃうからな。おはよう。今日は誕生日なんだってね。実は、俺たち兄弟で君の魔界でのアニバーサリーを盛り上げるためにいろいろ考えたんだけど、その第一弾が君に悪魔流貴族のブレックファーストフルコースをご馳走するってことなんだ。だから着替えたらダイニングまで来てくれないか。それもできたら早く。よかった。さっきからベールのつまみ食いをみんなで阻止してるんだけど、もう限界なんだよね。あ、レビン、そこ、ベールが狙ってるぞ。させるか。食わせろ。というわけだから待ってるよ。あ、そうだ、肝心なことを言うのを忘れてたね。ハッピーバースデー。今日は一日、君を甘やかしてあげるよ。
ー